良さが出るのでそれが出たらにしましょう。はい、これ燃費とかもそんなに、はい、ここは変わってないです。エンジンが変わってないので、はい、次のレガシーだと、はい、あれですか、あのボディの合成なんかも変わってくるんですかね。はい、あ、そこは変わると思いますね、フルモデルなので、うん、今フォレスターとかインプレッサーとかフルモデルした車にはあの、まあ、スバル SGP という新しいプラットフォームになっているので、それが流用して採用されるとは思うんですけど、うん、はい、なんかフォレスターだったらすごい合成がいいから峠道とか随分運転しやすいですよね。そうです、うん、あ、すみません、アウトバック試乗出ます。はい、左でお願いいたします。ちょっと逆回りで行く予定なんですけど、この動線がちょっと帰ってこられないかもしれない。しばらくまっすぐでお願いします。違いますね。違いますか。はい、なんかこうちょっと下手ってる感じ。あ、今のは。そうですね。結構距離乗ってますから。今2万ちょっと。ああ、でも、ね、すごいペース的には結構乗ってますね。だからいつも通る峠道なんかも、はい、だんだんなんかこう外にこう膨らんでくる感じっていうか、足回りがちょっと柔らかくなったのかなみたいな。はい、最初の時はもう少しこうキビキビ動けてたのに、みたいな。確かにありますね。そうすると、はい、なんかこう修正かけたりする場合って、はい、サスペンション変えたりとか。そうですね、まあ、調整サスペンション変えるまでになっちゃうと多分相当だと思うので、ですよね、はい、まあ四輪の調整がしたりとかっていうことですかね。まあ、そんなに大きく変わるかっていうとあれですけど、なんかあの、はい、STI のなんかこうフレキシブルタワーバーでしたっけ。ああ、はい、あれ入れるとなんかこう足回りちょっと硬くなるなんていうのを聞いたんですけど。はい、そうですね、まあ、剛性を高めるような部品なので多少変わると思います、はい、じゃあそうやってある程度、はい、こう馴染みすぎちゃってる感じのところに入れると、はい、やっぱりこの新しい新車のような感触っていうのが、はい、まあ新車まで戻るかっていうと難しいですけど、ただ先ほど剛性が上がるんで、まあ、カーブ曲がったりした時とか直進安定性とかはあの上がると。元々の剛性も結構高くはできてるので、最初からそのさっきのタワーバーとか入れちゃうとなかなかこう違いが分かりにくい、分かりにくいです、はい、そういう感じでいただいてるところでつけるとまた多少変わってくると思います。ね、この感じですこれホイールって18インチなんですか。いや、Xブレーキは17 17で入ってる。17と18だと、ね、はい、燃費の違いとかってどうなんですか。いやー、そこに燃費がそんな影響してくるか変わんないと思います、うん、はい、リミテッドが18ですもんね。リミテッドが18です、ね、それよりはやっぱり、まあ、レガシーの場合は全部あの排気量が一緒なので変わんないんですけど、うん、排気量とか重量とかが燃費に影響してくるかな。まあ、若干こう硬くというかあのエンジンが上がるとなるあの乗り味がちょっと硬くなるなというふうに言われますけど、まあ、17から18のその1インチでものすごい変わるかっていうと多分なかなか違いが分かんない、分かりにくいかなと思うんですけど、ね、
ケットだとまたあのサスペンションもちょっと変わってるので、そこの違いが乗り味に大きいかなと思います。ああ、そうなんですね。スタブレックスライドっていう、まああの、そうですね、地面からの衝撃をこうより吸収するような、そういうサスペンションが入ってる。乗り味はまあ良くなってると思います。なんか踏み込みもちょっとなんか今のアウトバック、はい、少しもたもたする感じがあるんですよね。あ、こっちの方がもたもた感なくて、はい、なんか踏み込んでから1、2ぐらいちょっと遅れてから加速するような感じで。そうですね、 E タイプになってるってことは、あのエンジン の、 その出力のところとかも今のこのタイプとは一緒だと思うんで、まあ可能性があるとすれば、そうですね、出力的なとこ馬力とかは変わってないと思うので。そうですよね、同じタイプなのに乗り味が違うっていうのが、はい、まあ、あとはそのコンピューターがそのどんどん学習していくので、その、はい、踏み込んで帰る時が多かったりとか、そういうのにも言っても少しこう出力、あ、信号機にね、あ、燃費とかにも関わってくるんですけど。あ、じゃあその人の運転の仕方で、仕方によって若干、そうですね、この先一時停止があります、はい、まあ出力にそこまで影響あるかっていうと実際はそんなないとは思うんですけど、まあ、可能性があるとしたらそのあたり。あ、普段がちょっと嫁の方がすごい乗ってるんで、はい、街乗りの送り迎えとかで、はい、多分そっちの方がすごい長いんじゃないかなって。あ、それで学習入っちゃってる、その可能性はあるかもしれない。自分のこうアクセルワークとはちょっと違う感じだなって、ね、だんだん、はい、それはあるかもしれない。試乗車なんで多分学習まだされてないか、それかいろんな方が乗ってるんで、いろんなこう、あの、まあ学習になってるかね、多分そこが変わってるのかもしれない。この感触はね、アイモード、ね、アイモードですね、はい、変わらそうは、そうですね、同じですね、はい、この感じからの走り出しがちょっと向こう遅いんですよね、はい、可能性としてはさっきのところかなと思う。そういうのはメーターでもう一回調整し直すことができるんですか？あとはそうですね、調整というかやっぱりこうバッテリーとかを変えるとこうリセットになるので、あ、一回バッテリー外してリセットかけちゃうかっていう感じですね。あ、まあそどうですかね、それがリセットかけるところでそこまで影響あるかどうかはちょっと微妙ですね。やっぱりそうですね、あとは多少距離乗ってきてっていうところもあるとは思うんです。